どうも、ハルスメタハローです。どうも、ハルスメタハローです。30度です。本当は40度。はい、ということで、もうポチンだ。ポチンは、なんか自己紹介いらないです。いただけなんで。インテリアよ、インテリア。インテリア、私そういうカコチンインテリア。だってカコチンから俺、バレンタインもらってへんもん。あげてない。あげないと、あげないと言えない。ということで、まあ以前、ゆきりんさんからですね、まあ私たち一応バレンタインをいただきましたという、はいはいはい、ことで、まあ今回は花尾バーガズ伝言、レシピを全く見ずにガトーショコラ作り対決。初めてじゃないですか、そんなことするの。いや、初めて初めて。我々、知ってるガトーショコラの構造みたいな。知らん。いや、でももう黒くってケーキっての知ってる。まあそれも知ってるわ。で、今回勝った方は、はい、ゆきりぬを一日奴隷にできる権限がもらえます。あのドッキリを仕掛けといて、そんな口は聞けないし、なんか最近東海湾のようくんとかともなんかやってたし、で、しかもこの前ポケモンの案件で俺になんかわがままみたいな、なんか意味わからんお手伝いさせられたし、まあついにカコチンもいるんで、カコチンも連れ回せる。ただの会社。単純にデンガに勝ちたいから俺はもう。どっちが料理できると思う？え、デンガさん。え、カコチンは？私もデンガ。でも、お前結構ちょいちょいなんかやってるもんな、お前。いやらしくサブチャンでなんか、オムライス。それがオムライスね。あれ以外やらないでしょ。どういうことかって言ったらオムライスしか作らない。はい、というわけで、作っていきたいと思います。はい、学校行き It's best next! これ何俺ら、エーケータパセボ今封印されてさせられてんの、罰ゲームで。これ、めっちゃなんか野鳥の会とか言いそうやな、お前。野鳥の会は、野鳥の会、夏野鳥の会。材料はこんだけ。おおおお、でもいいんじゃない。材料は、これと、うん、これ。え、いいんじゃない。あ、これで、ガトーショコラ作ります。まずは、こいつを、こいつ多分ね、卵黄と卵白を分けるんですよ。あ、いいんじゃない。おお、卵を、こう、上手にできる人は、うん、いいです。これを多分2個ぐらい。あ、おおおおおおちょっとさすがに。はいはい。俺まずこの時点で多分な、一手上回ってると思ってるから、正直。うん、で、こいつには多分な、砂糖は入れるんや、このタイミングで。うんうんうん。実は入れて混ぜた方が良かった気がする。彼は多分ね、行って前っていう精神で行くんですけど、うん、僕はちゃんとこういうので測るからさ。え、こんないっぱいあるの初めて見た。あ、でも多分大さじ1と見てます。入れます。はーい。チュイーン、チュイーン、合ってんのかな。チョコ温めます。チョコ多分ね、溶かして冷やすか分かんないけど。チョコ溶かして冷やすって言ってたのかな。チョコってどうしたらいいのこれ。立ち止まって。どうしたらいい。かわいい電話さん。でもこいつを多分なんか液体にするのは間違いないと思うんだよな。入れるか。とりあえず、こいつはこれでいい。こいつはこれでいい。バターはなんかいりそうで買ったんよね。これを入れてみる。意外と少量。油も糖も控えめなのに健康的なものが。でもこいつとこいつを最後合体させるのは多分な。で、こいつはこいつを使います。じゃあ、測ることの量なんですか。え、こいつはね、全部で 200ml 入ってるでしょ。はい。あんまり使わないから200にしてるの。普通だって500にしてるじゃん、牛乳って。あー。でも、牛乳に比べてこいつは分量少ないから200になってるの。だからこいつは50しか使わない。で、こいつはこれ入れます。次、こいつを洗って、こいつをガーってやります。でも混ぜるんだったら別に洗わない。別に洗わなくてもいいんじゃん。合体するの。で、チョコレートを入れると。おおおー、え、美味しそうじゃない。なんかいい匂いはする、すごい。こんなんだっけ。こんなさ、サラサラしてたっけ。こいつふわってなるんかな。ちょっと待って、ふわってなるためには膨らむやつ入れた方がいい。ちょっと待って、なんかそれってこれで代用できるんかな。これって膨らむやつ。
ベーキングパウダーいるんじゃない今なんかそんな気がしたこれ見て。まあいいや、うん、こいつをちょっと入れてちょっと気休めね。気休め気休めこいつかな。うん、ちょっと待って、こいつってさあれいるんじゃない多分な。これをこうね、筒を作ったんですか。いいんじゃない。で、これのさ、あれられないん、あの天板、天板みたいな、あ、こいつに、うん、これ お湯入れなあかんかった気がする。はい、俺の記憶ではここに入れないとダメな気がする。何の記憶辿ってるんですか。え、俺がチーズケーキを作った時に。あ、へぇ、おお、おお、全然クッキングペーパー意味なかった。浮いてきてるね。浮いてきてる。でも、漏れてる。漏れてるけど、まあいいんじゃない。まあまあまあ、まあ、いいのか。で、25分ぐらいいっとこう。はい、電源の方が出来上がったということで、開けます。パカーン。お、どうですか。めっちゃいい匂いするね、ちなみに。ちょっとね、形はやっぱね、ちょっと崩れてるんだけど、うん、あの、いい匂いはします、マジで。だから味は確かです。はい、僕の方、出来上がりです。お、完全出来上がりです。はい、ほなやるぜ、あんたらええか。じゃああんたらも手伝ってもらおうかな。いや、手伝います、手伝います。で、まずね、お手手をちゃんと偉い洗いますね。洗いますね。まあ、ガトーショコラを作るということで、はい、ケーキよね、問題はってことん。じゃあまず、材料なんですけども、生クリームですね、はい、バターね、パウダー、小麦粉です、アーモンドスライス、バター菓子。すごい、これはすごい、すごいよ、これはやばい、これはすごいですよ。待って、ね、はい、次。なに、なに、すごい、すごい、すげえよ。すごい、茶葉、庭の土持ってきたかと思いました。重曹、バターが、ペン、チョコ、マシュマロです。絶対入ってると思う。なんか、ぐちょってしてる。これ何ですか。どうしましたか。あとこれ、とっておきの、ちょっと匂いで、じゃあ、代表で嗅いでみますね。刺激臭の嗅ぎ方。刺激臭です。酢じゃね。以上、こんだけが今回の材料でございます。これ全部使う。もちろん全部使いますよ。はい。じゃあやっていきましょう。まず、まあメレンゲよね。メレンゲ。要は。おお、おお、おお、こういうやつでしょ。これはどうすればいいんでしょう。全然そうなっちゃう。ええ、え、バケモンやん。で、メレンゲを作るには当然このドリル、ハイパーですね。はい、うん、最初ね、ドリルって聞かれた時に何を言ってるのか全然わかんなかった。いきなりうちドリルあるみたいな。いや、ドリルみたいな。お、すごいすごいすごい。うわ、楽しい楽しい楽しい。ほら、ここですかさず擬態させます。擬態、まっすぐな泡を作りたいので、ね、ここでバター菓子を入れます。はい、なぜ、え、これって、あ、そう、すごいすごいすごい、でも混ざるんですね。ほら、びっくりしてるよ。おさん、すごい。すごいよ、すごいよ。これでとろみをつけてあげよう、全体にね。はーって、はーって言う、目分量ですね、これも。これで、ね、混ぜていきます、はい、全然ザクザク。あ、これ彼らのね、チョコアを入れるのね。これでね、こう砕いていきます。はい、まあ、やって、はい、メレンゲに含めた空気をうーんって言ったのに、なんでそういう悪口言うのか。え、何するの。バトルドームみたいな。これは命名の時じゃない。で、ちょっと泡立ちが悪いと。あー、お前らが空気がどうのとか言うから、うんうん、怪しげな粉を入れます。白い粉を、ブリーチパウダー結構入れますね。膨らめば膨らむほどやっぱみんな好きでしょ、パンケーキとかも。はい、いや、なるほどじゃわかる。え、どうしました。え、まず、え、まずまずこれ苦いよね。苦っ、え、こんな味すんの。苦い。
え、まずこれまずこれまずえここで、ちょっと違うことします、はい、酸っぱ匂い酸っぱで、と同時にほら見て、カレー屋さん見て、ほらほら見てこのほら、カレー屋さんでよく見る、こうなんかこうへぇーってほら、この感じこれをすかさず、上に流し込みます、はい、流し込むんですね味噌仕立てみたいな、なるほどなるほど、さらに気持ちでこう巻いていきます。そうですね。だんだん畑、だんだん畑言って。それもそう、薄いそうにしてください。これも薄いそうにするんだ。そうそうそう。そうだけにね。で、最後からも好きなように埋めてください。埋めるんや。地球を表しているもはやこれは3対7の海と陸なわけですね。これは言うたらこう、はい、液状化現象っていうのを表してて、日本の東京です。これ東京、これも沈みます。あ、沈みます。はい、これ埋めますよ。結構私コーヒーゼリー好きだったんですけど、ショックです。だった。でこれはだから焼けば溶けるから、全部無にキスから無にキスできる。無にキス意味ある言える。だから何事もなかったかのように日常が回ってるよねっていう、溶け込んでくれるんだね。で、はい、これで次ビル行きましょう。ビル、ビル人口をね、真ん中立てます。で、やめましょう、やめましょう、それは巣だけは、巣は消えるから、巣は全部消えるから、無にキスって言っとるやろお前。外堀を水で固めてるわけです。白、日本の城を表しているわけです。なんかいや、ほんま、お前ら見とけ。だお前らさ、俺の料理がまずくしてると思ってるじゃん。違うから、マジで。で、これ見て、アンパンマンに見えてきたでしょ、これ、ほら。ほら、アンパンマンに見えてきたでしょ。ほら、実は。で、それで、最後、これを。え、ほんとに、ちょっとマジ。ここに、アンパンマン。ね。目は、はい、目がないよね。目がないです。ウィーン、ガチャン。ウィーン、ガチャン。やって移動してた。あ、でもまるでアンパンマンですね。はい、ということでできました、はい、都市開発アンパンマンでございます。都市開発機構アンパンマンです。入れて、あとは200度で一旦30分いきます。せーの、こっち。はい、というわけであれから2、30分経ちまして、はい、そろそろ焼けたみたいなんで開けたいと思います。都市開発無事に成功してるでしょうか。それでは開けます。せーの、オープン。おー、すごいよ。めっちゃ膨らんでるじゃん、でもてか、うん、アンパンマン、顔パンパン。全然酢の匂いもしないです。あ、もういい匂い、普通に、匂い良くね。やー、いい。はい、はい、じゃあ、出してみたいと思います。ちょっと形を保ってるのかどうか、まずせーの。あ、意外といけてる、意外と、え、いけてる、いいんじゃない、いけてる、いけてる、なんだこれ、やばいやばいやばい、怖い怖い。フォンダンショコラみたいな、まあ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 、そういうなんか、あの半熟的なやつなんでしょ。まあいいか、めんどくせ。ふって、とって、ほ、あ、でもこれはいい感じに。このチョコソースを取ってちょっとかけてあげる、こうピーってデミグラスみたいに、ね、はい、こんな感じで、まあ、はい、ちょっとね、彼は何を食用なので、ちょっとよくわかんない。なんか、あの顔、どうしましたか。いや、ん、うん、はい、じゃあこちらね、できましたね。はい、そこで今から行くぞ。はい、頑張りましょうね。やばい音してるよね、これ。大丈夫やんな、これ。無理だ。できないから。え、なんかもう、ひっかかし。そうしかない、ないくないですか。もう出せないから、それ以外。これに入れることで。それに入れ。これに入れると多分耐えるよね。あ、そういうことか。で、盛り付けがそれってことですね。そう、でもそういうことです。ぽい。想像以上にちっちゃくなっちゃいました、ちょっと。おお。
私のガトーショコラこちらでございます。マジ？おいこれ小学生がよくバレンタインで作ってくるやつやん。いやいやいや、そんなことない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 です。ということで両者出揃いました。いや、やりましたよ。長かった、ここまで。長かったね。長かった。長かったね。レシピ見てないってところをまず、もう一回考え直してほしい、みんな。そう。想像だけで作ってるからね。ベンガンさんの想像、あれベンガンさん、ガトーショコラ見たことあります？あります。想像、お前のガトーショコラこんなんなんすか？それに比べてどうですか、これ。まあ、なんか形にはなってんじゃない、うん、ガトーショコラらしいといえば、まあ、シルエット保ってるよね、まだね。いやでも正直な話していい、はい、入れたものは俺ベーキングパウダー以外正しいと思ってる。確かにガトーショコラはそもそも何が入ってるかちょっと教えてよ。言ってよ言ってよ。一応調べたんですけど、はい、レンガンさんは牛乳以外は全部合ってる。ほらほら、ベーキングパウダー入れなくて良い。あ、そうだね。あ、そうなんだ。ほらじゃあこれがなのにこれなんや。結構な量牛乳入れたんだよね。はいはいはい、なるほど。で、水っぽくなっちゃったから固まんなかった。節子のうちベチベチモードみたいな。一方私はでももうちょっとよくわかんない。はい、はい、じゃあ、はい、試食いきますか。いこう、はい、ついにまずじゃあ、デンガンさんの方から、はいはいはい、いただきたいと思います。ちょっと食べる、ちゃんと固形のところをチョイスしてる。心地もお前なんかね、救えない。いただきます。いただきます。味は、ガトーショコラに近いと思う。おぉ、ほら薄いガトーショコラ。薄いガトーショコラ。ほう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 。ふわふわなんだけど、なんかあの、まだ泡って感じだった。普通に、美味しい。ね、そう、普通に美味しい。おマジか。これは嬉しい。見た目に反してます。美味しかったです。おっしゃ。さあ、はい、これ読めないですよ、次。これ本当にわからん。わからんな。でも、一応焼けてるところもあるから、そこをできたら言ってほしい。でも、形は、全然ガトーショコラ。デミグラスソースは、つけずにお召し上がりください。デミグラスソースここかけたのにダメです、それは見栄えの問題なんで。そうなんだね。じゃあこっちからちょっとさせていただきますね、はい、え、結構え、すげえ、断面結構断面っぽい、断面っぽい。え、いろいろやばいもの入れたじゃないですか。そうそう、全部を見に来してる俺の周り。全部見に来すわけ。全部なくなってる。なんで、なんでそんなことなんの。じゃあ、いただきます。いただきます。うわー、頼む。おっと見た目は完全にガトーショコラよ。これとまずいとかある？だってえぇ、ー、ほんまに、ほんまに、待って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 、やばいんだけど。めっちゃ苦い、めっちゃ苦い。なんかめちゃめちゃの蒸しパンみたいな。まずい。そんなことある？何これ何これ。うわー、花見屋さんの著書が4月上旬に発売されます。数学で悩みを解決、新感覚の本になっています。ネット予約始まってるので概要欄からチェックしてね。予約してね。予約して、買ってね。甘さの、え、何入れた？甘さ、ちょっと待って、水飴とか入れといた。美味しいよね。俺のやつの方が美味しいって絶対。絶対食べた。絶対俺の方が、俺のやつの方が美味しいって。じゃあ食べてみ。あ、美味しいこれ。美味しいこれ。それが甘いの、痛いまであるんやけど。痛いまであるんやけど、お前のやつ。はい、それでは結論を下す時が来ました。じゃあ、ゆきにさん、お願いします。いきます。お前が奴隷、お前が奴隷、お前俺の奴隷な、お前俺の奴隷な、お前俺の引きずり回すぞ、引きずり回します、引きずり回します、はい、やったー。あっけねー、やったー。あっけねー。いや、でもレベル低い争いだったな。いや、もうちょっとできると思った。俺ももうちょっとできると思った。
ということで、はい、まあ、レンガさん2人を奴隷にする権利を得たということで、はい、出ました。まあ、この権利はもう好きな時にいつでも使えるんでね。わかりました。まあ僕はじゃあその時カメラマンでついていくんで。あ、わかりました。結局ついてはいけない。ついてくる。